近くに家族などの頼れる人がいない一人暮らしの高齢者などが人生の最後を見据えて準備する終活に寄り添うサービスが広がっています。大手葬儀会社公益社を傘下に持つサンホールディングスは喪主のいらないお葬式のサービスを首都圏に拡大すると発表しました。これは葬儀や死後の事務手続き、関係者への連絡などがセットになったサービスで、今年5月に関西エリアで発売されました。亡くなった後に周囲に負担をかけたくないなどのニーズを背景に反響があり、今後他のエリアにサービスの拡大を検討するとしています。警察庁の推計では、今年自宅で亡くなる一人暮らしの高齢者はおよそ6万8000人に上り、来年以降その数はさらに増えるとみられます。